吉原はさらなる刀の見どころ移りを武士に見せる。溝の縁にあのなんとなくふわっとね白いね影、うん、あのあこういう骨とか、あこれが移りっていうやつ。そうなんです。すごくねこれ見づらいんですけどね。あ こうなってる、刃文よりも内側に白く霞が浮いているように見える筋が移り。これがなかなか今まで分かんなかったんですか、どうやってやるんだか。あの我々やり始めた頃はね、最初なかなか分かんなくて、ね、どういう方法を取ってんだか。江戸時代に書かれた刀の専門書には、移りのある刀はしなやかで切れ味が良いとされていた。しかし吉原が刀鍛冶となった時代には技術の伝承は途絶え、誰も再現できない技だった。吉原は古文書を読み解き、試行錯誤を繰り返し、39歳の時に独力で移りを現代によみがえらせたのだ。あ、これを移りっていうんだ。結局ね、あの鎌倉時代にその後、うん、室町時代ぐらいまではね、うん、大概の刀はね移りがあったんですよ、うん、あった。多かれ少なかれね、あったんです、うん、それやっぱり火の具合とかいろいろ。火の具合なんです。吉原は焼き入れの時の温度を調節することで移りを出すことに成功した。鋼の製品とかそういうものでね、うん、この鋼自体のそのなんていうかな、鋼の質を鑑賞するっていうのは、うんうん、刀以外にないですよね。金属の質を鑑賞するっていうのは、うん、やっぱり4刀っていうのはやっぱりなんだろう、精神性もありますしね。そうですね、うん、あのもう戦国時代以降刀っていうのはほとんど使われてませんからね、うんうんうん、それでも大事にされたっていうのはやっぱり精神的な拠り所としてね、うんうん、侍、それから、ね、国を治めるね、うんうん、偉い連中がね、うんうん、精神的支えとして持ってたもんですよね、うんうん、だから逆に言えば絶対いっぱい作るんじゃなくて、一人の人があの鍛錬して何日もかけて作るものじゃないとまずいっていう、ね、そう工場でどんどん作られちゃ、うん、あのダメなんでしょうね。うん、そういうあの武器じゃないですからね、うん、心を強くするために持つ一つのシンボルですからね、うん、だからやっぱり、うんうん、それだけ、うん、きれいなもんじゃなくちゃいけないしね、うん、価値のあるもんじゃなくちゃいけないし、吉原さんがあのお弟子さんがどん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 こう合図土打ってて、カンカンってやったらあの姿がこれになってくるわけだから、あの一つの刀のためにこうあの火があって、全てこう過程が全部この刀に集約するとね、やっぱりすごいもんですね、これね。